皆さん、こんにちは。越後屋です。先日、東北新幹線の開業40周年に合わせて、E2系新幹線の1編成が、開業当時の200系カラーに塗り替えられました。今回は、プラレールの E2系新幹線を200系カラーに塗り替えてみましたので、紹介したいと思います。制作するきっかけになったのは、5月10日の JR 東日本プレスリリースでした。E2系は製品が発売されているし、軽い気持ちで塗り替えてみようかなと思っていましたが、なんとその日のうちに塗り替えてしまう猛者がいらっしゃいました。同じことを考える人はたくさんいるだろうと予想してはいましたが、まさかの当日中に完成とはびっくりです。だからというわけではありませんが、ここは自分の好みでアレンジしてみることにします。むしろ、実写の塗装に縛られず、やりたい放題やっても良いという、大義名分を得たような気がしました。実写は窓周りの帯が、丸い、ラウンドノーズ型の 200系カラーに塗り替えられましたが、帯の先端が尖っていて、ピンストライプの入った、シャークノーズ型の塗り分けにすることにします。シャークノーズ型の200系は、以前に16両編成で作ったことがあるので、これに合わせて、同じ16両編成にすることにしました。16両編成には、2階建てグリーン車が2両組み込まれますが、これは同じく JR 東日本の E4 系新幹線の中間車を使います。パンタなしの中間車は、後尾車の屋根を移植して、それっぽく作りました。継ぎ目がはっきり見えてしまう雑な仕上げですが、16両編成としてみたら目立たないだろうということで、作業効率を優先しました。あとは塗装をして完成です。以前作った200系と並べて撮影してみました。ところで、E2 系新幹線には、かつてレアな編成があったのをご存知でしょうか。新幹線には、軌道や架線の状態を点検する電気軌道総合検測車という車両があり、JR 東日本ではイーストアイと呼ばれています。E2 系新幹線の1編成は、このイーストアイの中間車を連結できるように改造されていました。イーストアイは2001年に6両編成と中間車1両が製造され、通常は6両編成で軌道と架線の点検を行います。鉄道車両は自動車の車検のように一定期間ごとに全般検査というものを受けるのですが、その間、イーストアイはお休みになってしまいます。そのため、予備の中間車を E2 系に連結して、軌道の点検だけはできるようになっていました。今回は200系カラーということなので、イーストアイも前任であるドクターイエローの色にして連結してみたくなりました。実車のイーストアイは E3 系をベースに開発された車両なので、プラレールでも E3 系から改造します。窓の配置は E3 系と大きく異なりますので、たまたまジャンクで入手していたイーストアイの後尾車とニコイチ改造で作りました。これを塗装して E2 系に組み込んでみましたが、なかなか面白い編成になったのではないでしょうか。旅客列車なのに荷物車が連結された急行の飛みたいで、個人的にはとても気に入っています。それはさておき、走らせてみましょう。
ここからは、5月に京都の歴祭館で行われた民プラ運転会での様子になります。主催者の青釜さんは、みんなのプラレールという生放送もされており、いろいろな方の作品を紹介してくれています。とても楽しい番組になっていますので、よろしければご覧になってください。放送予定は、青釜さんの Twitter で告知されます。それでは、ご視聴ありがとうございました。